どうも、ピロミンです。今日は家事子育てに協力的な夫の育て方というテーマでお話をさせていただきます。私ですね、週休3日で年収1000万の働き方を叶えて3年目でございまして、これですね、夫がかなり家事だったりとか子育てにですね協力してくれているからできるという、そういう状態になっています。で、結構ですね、周りのママさんたちからはですね、そんなに家事や子育てに協力的な旦那さんがいていいなーみたいな風によく言っていただくんですけれども、もともとうちの夫ですね、全然家事とか子育てとかやるようなタイプじゃなくてですね、どちらかというと家事は女の仕事だよねっていう、亭主関白系ですね、そうだったんですよね。で、そんな夫がどうして今私以上に家事や子育てにですね、集中的にやってくれるようになったのかという、そこのですね、私がやった取り組みなどはですね、今日はですねお話をさせていただきたいと思います。はい。で、結構ですね、今日の動画のですね、メリットなんですけれども、私の YouTube ご覧になっている方って、共働きのお母さんだったりとか、仕事でもっと結果を出したいとか、いつか私も起業したいなっていう、こういうふうに考えている方って多いと思うんですよね。そう思うとですね、家の中でのことって、優先度下げない方がいいと私は思っていてですね、やっぱり家庭内が平和だからこそ、仕事でもさらに結果を出すことができるというところがあります。で、私の動画をご覧の方ってさらにですね、もう家庭をないがしろにして仕事で結果が出ればいいと思ってる方って結構少ないんじゃないかなと思うんです。家庭もいい感じ、仕事もいい感じ、子育てもいい感じで、家族の中はめちゃめちゃいいという、ここを描いている人多いかなと思いますので、私がですねやっている取り組みもですね、動画の後半で3点ですねご紹介できればと思います。ぜひ最後までお付き合いください。はい。でですね、まずですね、私がやっている取り組みにちょっと入る前にですね、そもそも男性が女性と比べて家事や子育てへの温度感が低いのはなんでなんだろうかっていう、そこからちょっと私喋っていきたいなと思うんですけれども、私これ以前のですね動画でも喋ったところになってくるんですけれども、男性って心のどこかですね、家事や子育てって女性の仕事だと思ってるかなと思うんですよ。これ聞いて男性の方がですね、多分そんなことはないと、自分は家事も子育てもめっちゃやってるっていう風に思う方きっと多いと思うんですけれども、多分ですね、女性から見て、あ、パパさんやってくれてるなって思えるラインと、男性が思う、いや自分やってますっていう、ここのラインに多分ですね、かなり大きな隔たりがあるかなという風に思ってます。なんでかというと、私今今年で38歳ですけれども、私たちの世代のお母さんたちって専業主婦のご家庭多分多かったかなと思うんです。私のところは違いましたよという方は、それはそれなんですけれども、なのでですね、お母さんがですね、家事だったりとか子育てに専念し、でお父さんが大黒柱的にですね、家計を支えてくれているという、多分この構図のご家庭が多かったんじゃないかと思うんです。で、そんな姿をですね、幼少期から見ていると、やっぱりですね、女が家を守る、男性が稼ぐっていう、ここがですね刷り込まれている無意識のうちにってあるあるだと思っています。実際にですね、昔からやっている家庭を舞台としたアニメってあるじゃないですか。そうお母さんが専業主婦であるケース多いなと思っていて、例えばサザエさんだったりとか、そうクレヨンしんちゃんだったりとか、ちびまる子ちゃんだったりとか、みんなお母さん専業主婦ですよね、ここ。そうなので、こういうのを見てですね、お母さんは家を守って、お母さんが子育てに集中的に取り組んでっていうのを、なんかそれが当たり前、それが普通なんだって無意識に思っちゃってるパターンがですね、男性あると思います。これ女性にもあるんですよね。なので、家事子育てを完璧にできない自分はダメなんだってつい思っちゃうというか、でお母さんがそうやって思ってると、男性もですねそこに甘えていく、女がやるよねみたいな、ここが助長されちゃうかなと私は思っていますね。ごめんなさい、ちょっと話それるんですけど、そう魔法少女マドカマギカっていうアニメ、皆さんご存知でしょうか。これ2011年ぐらいからアニメがスタートして、ファンシーで可愛い系の魔法少女がですね、敵を倒していくっていう、パッと見ファンシーです。パッと見ファンシーなんだけど、実は超ダークな話っていう、人気のアニメがですね、あったんですけれども、この作品のですね、主人公のまどかちゃんの
お母さんがですね、専業主婦じゃないんですよね。どちらかというとバリバリお仕事していますっていうキャリアウーマン系の方で、一方まどかちゃんのお父さんは主婦なんですよね。そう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 、まどかちゃんのお家のシーンなんかも出てくるんですけれども、お母さんはもうスーツをパリッと着てお出かけします、仕事行ってきますみたいなムードなのに対して、お父さんは朝ごはんを用意してお皿を洗ってみたいな、なんかそんな感じなんですよね。いやなんかそれ見てですね、私時代って変わったなってちょっと思いました。そうそうそう、で、まあ、すみません、ちょっと本題の話に戻していくんですが、こういう女や家を守る、男は稼ぐっていう前提がある中だと、男性はますますやらなくていいかって、いや多分思うとはしてくださってると思うんですよ。まあ共働きが当たり前な時代になってきているとね、お母さんも大変そうだから自分も家事や子育ては協力しようっていう、ここはねあると思うんですけど、協力しようって思ってるだけだと、あんた当事者じゃないのか、あなたの子供であなたの家だぞっていう、そうそうそう、ここが足りてないから、多分このギャップがですね、多くのお母さんをうーっとさせてるのかなと思ってます。うん、そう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 、でうちの夫ですね、だいぶ子育て家事への本気度が高いですよね。だいたい私も5歳の息子今育ててますけれども、あの息子の体調不良にはですね、だいたい私より先に夫が気づくパターンが多いし、あとなんかあの例えば調味料で、あマヨネーズが切れそうとか、トイレットペーパーそろそろ買い足さないととか、いやこういうのに気づくのも夫ですね。そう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 、そうなんですよ。で気がつくとですね、リビングのテーブルに今日買い出しに行くものリストって書いておいてあるですよ。そうそうそう、ねえ料理する頻度が私より高いみたいなところがあるので、夫いつもありがとうと思っております。そうそうそう、あすいません、ちょっと我が家の話でした。うん、じゃあうちの夫なんでこういう風になってくれたんだっけ、どういう風にしたんだっけって、結構私精力的にですね、旦那が家事だったりとか子育てにですね取り組んでくれるように働きかけしてきたなという風に思って、私がやった働きかけはですね、今日は3点ですね、お話ししていきたいと思います。実践できるものはぜひ実践してみてください。じゃあまず1個目ですね、家事をお母さんがやるのをぜひ積極的に手放してくださいという話です。そうで、これなんかさっきも喋ってますけど、ママがやってくれると思ってるとやらないで、実際やってくれてるのを見るとますますやらないっていうのがですねあります。なのでまあ何でもいいですよ、何でもいいので理由つけて家事をやらないっていうことをですねぜひやっていきましょう。仕事が最近忙しいからとか、まあ最近ちょっと体調が悪いからとか、そうね、なんかそんな何でも大丈夫なので、まあ、とにかく家事をですねやるボリュームを減らしていくっていうところはですねぜひやってみていただければと思います。うん、個人的にはですね、可能な方はぜひ数日間お子さんを置いて家開けてみていただくといいなと思ってます。そうそうそう、ワンオペ育児をですね、2、3日とかそれぐらいの間がっつりとですねやっていただくことによって、パパさんの方からですね子育てって結構大変なんだなというところが身に染めてご理解いただいて、ねえもうお母さんたちに対して、いやこんなに大変だったんだね、今までありがとうございますっていう感情が湧いてくる。うんね、もちろんこの部分は頭では分かってるパパさんが多いとは思うんですけれども、自分で身をもって体験して本当に大変なんだと、そう、あのお母さんがお買い物に行ってくれてる1時間だけ子供を見て楽チーンという、もう こういうのじゃない、もう数日間ちょっと長い期間体験してやっぱりしんどいって、ここまで来ていただく必要があるかなと思ってます。ということで積極的に手放す、ご主人にやらせるように働きかけてみる、やっていきましょうと。うん、で2つ目ですね、そうこれ私がですね過去にですね出させていただいたですね週休3日年収1000万の仕事術っていう本があって、ここにも少し触れてる話題なんですけれども、2つ目の取り組みとしてはですね、ママさんがご主人よりも稼いじゃいましょうという取り組みです。そうそうそう、女が家を守る、夫が稼ぐっていう、ここの構図がですね、まあこっちの方が稼いでるから、まあ家事のこと、家のことは嫁に任しといていいよねっていう、そう、ここがただの役割分担化するというか、免罪符化するっていうのがですねあるかなというふうにですね思っています。でここの前提がですねひっくり返ることによって、家事への協力度、子育てへの協力度は激変します。うちとかそうでしたね。そうそうそう
そうそう、ね、私ここうちはですね、私がまあここの楽読スクールというビジネスで起業して2年目ぐらいからなんですけれども、私の方が収入がいいという状態がですね、まあ、安定的に続いています。シャーキーン、うん、ねえねえねえ、まあ、ただこれもですね、私の方が稼いでるからふふーみたいな感じでやるんじゃなくて、まあ、夫よりも稼いで、であなたのおかげで結果が出ているよ、いつもありがとうございますというトーンで、まあ、時々お土産買ってきたりとか、美味しいものを食べに連れ出したりとかですね、うん、やっております。そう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 、こういうの大事ですね。まあ、とはいえですね、いや、なんか夫より稼ぐとかお前だからできるんだろうというふうに思われた方もですねいると思うので、うん、そうじゃない方もですね、まずはおすすめしたいなと思うのがですね、スキルアップだったりとか収入アップにですねつながる取り組みをですね、ぜひ、まあ、子育てしながらでもで全然大丈夫なのでやってくださいという感じです。そう、忙しいで、ママさんたちって忙しいと思うので、オンラインだったりとか、まあ、隙間時間で本を読むとか、まあ、YouTube とかボイシーで有益な、ね、ビジネス系の情報を発信されている方最近は多くいらっしゃいますので、こういうのを見て勉強するというところはですね、お金さほどかけなくてもできるかなと思ってます。うん、でこんな姿を旦那さんに見せて、嫁が一生懸命やってるから少しは協力しようかなと、まあ、思ってくれるように働きかけるというところですね。そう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 、ね、なんか、まあ、嫁が頑張ったらいつか稼げるようになるかもみたいな、そう、ここへの期待感があるかどうかっていうところが重要かと思っています。はい、じゃあちょっと3つ目いきたいと思います。いや、今日の動画はですね、私ここが喋りたくて撮ってるようなものなんですけれども、3つ目の取り組み何かっていうとですね、夫から見て子供は可愛いなっていう風に働きかけましょうという、そんな感じです。そうそうそう、基本的にですね、子供のこと、自分の子供のことを可愛いという風に思えると、自然と子育て参加してくれるようになるなと思ってます。まあ、太陽と北風的な感じですね。やれよやれよやれよって、そういうんじゃなくって、やりたいように、そうそうそう、もうコートを脱ぎたくなるように、まあ、仕向けてあげるのがですね、すごく大事だなと思ってます。うん、そうだな、夫から見て息子が可愛いなって見えるようにすると、一緒の時間を過ごしたくなると、子供のために家を快適な空間にしてあげようっていう、ここの気持ちもですね、上がってくるかなと思ってます。そう、私がよくやってるのはですね、5歳の息子が夫に可愛がられるように仕向けるっていう取り組みですね、よくやってます。そう、息子が保育園で工作作ってきたら、わ、上手、パパに見せといでみたいな感じで言ったりとか、そうそうそう、なんか息子がですね、絵描いたり字描いたりとかで遊んでるようだったら、わあ、これパパへってパパへのお便りにしたらとかとかとか、あとうちの夫ですね、パンダが好きなんですよ。そうそうそう、うちの夫パンダ好きなので、息子とよく一緒に図書館行くんですけれども、図書館でパンダの絵本見かけたら、これパパのために借りていこっか、パパと一緒に読んだらすごい楽しいと思うよみたいな、まあ、そんな感じでですね、そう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 、夫から見て子供がですね、より可愛くなるようにというふうですね、夫と息子の両思いか計画をですね、そうそうそう、チャクチャクとやっております。あとは私ですね、夫に対してイライラすることは、まあ別にそうはないんですけれども、夫の悪口だったりとか絶対言わないですね、息子に対しては。むしろ、とにかく夫を息子からあげとくですよ。ね、パパはね、会社でね、すごくお仕事ができて、みんなから頼りにされてるんだよみたいな、こんな感じ、こんな感じですね。そうそう、パパがお仕事を頑張ってくれてるから、そうちゃんはいつも美味しいご飯が食べれてるんだよみたいな、まあ、こんな感じですね。うん。あとは夫から見るとですね、息子への接触頻度を上げるために、あ、見てねっていうアプリご存知でしょうか。そうそうそう、子供の写真だったりとか動画をですね貯めておける、まあまあまあアプリがあるんですよね。でこれでですね、いつでも息子の写真等々が見れるようにしたりとか、まあ私の場合はかなりぶっ飛んでて、息子の YouTube チャンネルまで作ってますが、気になる方はちょっと概要欄とか貼っとくんで見てみてくださいね。うん、そんな感じでですね、息子と一緒じゃない時間帯でも夫と息子が接することができるような仕組みもですね、ちょっと整えたりとかしています。そうそうそう、そうね、いや、家族だから関係が良くて当たり前って、私そうじゃないと思うんですよね。そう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 、基本的にですね、人間ってやっぱり自分にとってですね、まあ、都合がいいというか、自分の欲求を多く満たしてくれる相手を好きになってしまうと思うんですよね。そうそうそう、私から見るとですね、夫を自分の子供から愛されている素敵なパパにしてあげることによって、さらに子育てに参画しやすい状態を作り上げるっていうことをですね、そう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 、やっています。皆さんもどうですかね、自分の人生の目標だったりとか、こうなりたいなって思ってるのを邪魔してくる相手と、無意識にそうなりたいっていう、もう本人も気づいてないぐらいの潜在的な欲求から満たしてくれる、さりげなく満たしてくれる相手だったら、まあ、どっちを好きになるかって言われれば、大半の人
が後者だと思うんですよね。そう、まあ、もちろんお子さんは思い通りにならないですし、ぐずるとき、だだこねるときっていうのもありますけれども、基本的にはですね、どうやったら夫と子供の関係性が良くなるのかっていうところをですね、ぜひ追求してあげるような工夫するといいかなと思っております。おい、そんな感じでございました。ね、家事、育児に積極的な旦那さんは、お母さんからの働き方で育成することができるなと思っておりますので、ぜひ共に取り組んでいきましょう。私も日々勉強中でございます。はい、そんなこんなで今日の動画は以上です。よかったよという方はぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。それでは。これもやらなきゃ、これもやらなきゃってなってたとこからちょっと解放されて、前にすごい進んでる感じがします。やった、1ヶ月でそこまで僕はもっともっとやっぱやりたい、もっともっとやりたいんだなっていう、多分オンラインサロンに入ってなかったら気づけない自分がいたことに、まず知ることができたなっていう、そういうことですね。